私たち99人が一人の生活保護を支えている。いやー、そういう人たちも働いてもらって、私
たちと一緒になって社会を支えるおみこしを担ぐ側に回ってもらえればみんながそれぞれこの方のみんな担いでこういうみんなで支え合う社会を作っていく。そのためには政治の信頼です。政治の信頼がなければ誰もが楽で逃げるに決まっている。市長が一生懸命汗をかいて見せます。市長が一生懸命踏ん張って正しいことそしてみんなを引っ張る政治を作っていく。それぞれがよし俺も汗をかいてやろうね、俺も社会を支えてやろうね、覚える前橋を作ることが私にとっての前橋再生です。どんな夢を叶えるためにも一生懸命頑張ってまいりたいと思います。昨日は上川この前は富士にみんなに連れられて一生懸命一軒一軒歩いて本当にごめんなさい楽しいです。私は励まされてお茶をもらってそしてたまにはたまには皆から作ってもらったナッパをいただいたり本当に毎日が楽しいです。ありがたいです。いっぱい学んでいますそして一番端で落ちている資産家あるいは何も知らない身を拾って手に入れて毎日帰ります。これがきっとあと何年か後には大きなとは言えないけど私の星ぐらいの小さな若木に育ってくれるだろうと思います。政治ってのはこういうもんです。今何でもかんでもできるもんじゃない。でも私の前の先代の私の前の時代の政治家が頑張ってくれた、私の後輩たちも頑張るだろう。そのバトンランナーとして私はこの山本龍が与えられる任期5年間そして許せばもう2期8年でこの前橋を再生できる信じてお願いします。こういうことです。こんな山本龍でございます。あとはみんなの力をお借りするだけです。どうぞ山本龍に力をお貸してください。お貸しください。私の独特ではなく社会を良くするためにみんなで支えられる前橋を作ってまいりたいと思います。最後になりました。今回の選挙戦一番大きな争点は何だろう。新聞学者の人にもよく聞かれます。はっきり言われます。それは候補者、候補者の違いです。どんな違いがあるのか、たった一言だけ申し上げます。私を捨てられるか、私に生きるか、私は私を捨てて社会を支える。そのためにこれから頑張ってまいります。みんなの力を貸してください。よろしく。